いや嫌いじゃないけどそっちの2つやったら普通の方じゃないと思ってたけど。いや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 。何マフィンじゃなくマフィンじゃないか。これ何どうすんのこれ。何これ。あ、なんか骨ある。これでグリドルってなんか好きな人結構選ぶよね。あ、言うと間に合わなかったじゃん。言うと間にマジで言うと間に合わなかった。もう一回ちょっとやばい。くしゃみのあれが大丈夫ちょっとミュートにするわ。オッケー。